敵さん、ずいぶんと固く守ってますな。正面から行くと面倒なことになりそうだ。先に城下の砦を落とすぞ。焦らせ、敵が撃って出てくるのを仕向けるのだ。何？敵に襲われている者がいるだと？見捨てれば我が軍の護憲に関わる。救出せよ。名族は苦難に陥る者を見捨てはしない。決して死なせてはならぬぞ。何なの？女がのこのこ入り込んできたか。ここで仕留めてやれ。幽霊みたいな奴が美女に向かっているようです。操る将を倒して助けましょう。怪物は打ち払った。ここは危ないよ、引くがいい。ありがとう、渋いお兄さんたち。じゃあ引かせてもらうわね。名族にふさわしい結果である。よし、突破口は開いた。次の砦に向かうぞ。敵将を撃ち取りました。宴の時間です。終着、我らの勢い城兵に見せつけん。うん、大義である。ここは私が止めてみせよう。血がなすすべもなく負けると。いい調子ですわ。敵の焦る様が目に浮かぶよう。守れ、敵の勢いに飲まれるな。城下は制圧しましたね。これで解除してくれると良いのですが。敵も去るな。ここまで追い詰めた裏金は。この城兵の余裕、よほど肝が据わっているのか。一緒に参りませんか。よかったぜ。本陣を狙うとは卑怯な。誰か名族に加勢せぬか。この増援を待ってたってことですか。炎章さんを撃たせるわけにはいきませんな。さあ、宴の時間です。もしかして苦戦してる。仕方ないね。今度は私が助けてあげる。お一人で大丈夫でしょうか。進軍を止めよ。美しき姿、一体何者だ。いやいや、俺を熱っぽく見つめるあの目、どう考えても俺に惚れてるだろう。女神にも匹敵する美しさよ。どうにも目が離せん。敵の目は私に釘付け。今のうちにやっちゃって。なんと鮮やかな手腕。この魅力、魔性というほかあるまい。足止めは長くは持たないわよ。さあ急いで。あんな風に男性を魅了するなんて品がありませんわね。私のやり方を見せてあげますわ。よし、よくやった。お前と共に戦うことで俺も成長できる。あら、きらびやかで素敵。きっと高貴な方なんでしょ。私実は困って。おお、見ただけで気づくか。やはり名族の意向は万国共通よ。ダメね、話を聞いてないわ。籠絡の仕方間違っちゃったみたい。
前の美貌が我が軍を救ってくれた。ぜひ名を聞かせてほしい。私は小少女。ご覧ください。よろしくね。牧場の前に素敵なおじさま。おじさま。あの美しきお方によってお味方が有利に。ですが、頼ってばかりもいられません。きっと私にも生きることがあるはず。私の笛を聞いても理性が保てるかしら。心が洗われるような美しい音色、もっと近くで聞きたい。英国の美女たちが門をこじ開けちまいましたね。残るは本陣の門だけです。敵を一掃するのみ。さすれば大将も出ざるを得まい。通りたき。一緒に参りませんか。俺を倒していけ。これで楽になる。本陣に近づけん。せめて敵を少しの間油断させられれば。私が今果たすべき使命は。ここまで来るとはご苦労なことだ。だがその努力は無駄骨に終わる。あら、ずいぶんな言い方ですのね。その能力果たして最後まで保てますかしら。宴の時間です。名族にふさわしき花のある勝利だ。名族の勝利、むしろ美女たちの勝利と言うべきだろう。彼女らのような軍略俺にはまず思いつきません。いい勉強になりましたよ。